はい、こんにちは、ポロです。今日はですね、KDP セレクトを外すときというテーマでお話していきます。まあ、電子書籍出版に関する話ですけど、Amazon で電子書籍を出版するときに、KDP セレクトですね、専売契約を結ぶパターンがほとんどじゃないかなと思うんですね。これを KDP セレクトを登録しておくと、読み放題の、ね、書籍になるので、読み放題の、ページ数に応じてロイヤリティが発生するということで、その手法で稼ぐ人も多いと思うんですけど、過去の動画でも話したことあると思うんですが、一番稼げるのは購入なんです。例えば500円の書籍があって100ページだったとした場合、読み放題だと大体50円なんですね。印税っていうのは0.5円ぐらいだから。だけど、購入だったら350円なわけですよ。ロイヤリティ70%だからね。7倍違うわけですね。全然違うわけです。だから理想としては購入をね、増やすっていうのが大事なんです。で、自分の本なんか全然売れないと思ってる人いるかもしれないですけど、そんなことなくて、実はめちゃくちゃ売れるんですよ。さっき僕、自分の統計見てみたんですけど、2022年、今の段階で494冊購入されてるんですね。しかも、ペーパーバックと電子書籍が半々ぐらいなんですよ、大体。240とか230とかぐらいで、拮抗してるぐらいなんで。だから、普通に考えたら、ペーパーバック買うって割に合わないじゃないですか。電子書籍版で安く買えるにもかかわらず、割高なペーパーバックを買うっていうのは、普通に考えたらありえないわけだから、僕も最初はそんなもの売れるのかなって思ってたんですけど、蓋を開けてみたら、意外にペーパーバックの方が売れるみたいなことがあったりとかして、購入する人は全然いるんですね。で、KDP セレクト、なんで登録するのかっていうと、無料だから読まれるからですよ。要するに、お金を払っては買ってくれないけど、無料だったら読んでもらえるかもしれないから、KDP セレクトに登録するわけですね。じゃないですか。だって、ね、登録しなかったらこっちで稼げるわけだから、こっちの方がいいわけですよ。それをわざわざ無料にしてしまったらね、ひょっとしたら350円稼げたかもしれないものが50円になっちゃうわけです。だから損するわけです、普通に考えたら。だけど、有料で売ったら売れないから、じゃあせめて、少なくてもいいから、こっちの読み放題で印税が入ってくる方がいいっていう。それが KDP セレクトのメリットなんですよ。だから売れる本だったらわざわざ KDP セレクトを登録する必要ってないんですよ。有料で売れるような本だ。だからまず一つ目の見極め方としては、有料で売れている本ですね。これは、売れるポテンシャルがあるということです。もうすでにたくさんの人が有料で買ってくれてるわけだから、ポテンシャルがある。だから逆にこの KDP セレクトを外すことによって、この人たちがいなくなるわけです。もうこっちの人だけ。で、この人たちがひょっとしたら読みたい。でも、読み放題があるんだったらただで読もう。でもこれ外したら、じゃあ仕方ない、もう有料でしか買えないから、有料で買うかってなる可能性あるわけですね。7倍違うわけだから、これ金額上がればもっと上がりますよ。1000円とかだったら、で売ったら700円とかになるから、こっちで50円のままじゃないですか。7倍どころじゃないですか、10倍以上違いますよね。みたいな感じになるから、金額が高くなればなるほど、この差っていうのは大きくなっていくわけですけど、有料で売れてる本っていうのはもう売れる見込みがあるわけですよ。ただで読めるにもかかわらず、お金を払っている人がいるってことは、それだけ価値があるということ。まずこれ一つ目の基準ですね。あと、これも外す方がいいと思う。数ヶ月間全く読まれていない。レポートで KNP って見れるじゃないですか。読み放題って何ページぐらい読まれてるのかって。で、あれで過去数ヶ月間遡ってみて、全く読まれてない。本当に0ページとか、十何ページとかね、数ヶ月間の。っていう本は、多分、そのまま放置しといても今後も読まれないわけですね。無料ですら読んでもらえないわけですよ。数ヶ月間放置しといてね。で、それをこう、じゃあ同じようなスタンスで、今と同じやり方でやっても、多分、何も変わらないんです。だったら KDP セレクトを外して、他のプラットフォームで売るんですね。楽天とか。
とはね、Google とかでも売れるんですね。Google プレイで、Google で売ったり、あとは自分のメディアで売るとかね。僕はまあ楽天とかで売ってるし、あとは無料プレゼントであげたりするんです、キャンペーンで。Amazon で売ってるこの有料書籍を期間限定で無料でプレゼントします。リスト取りに使うわけですよ。っていうことができるんですね。どうせそのまま放置しておいても、読まれてもせいぜい数十円とかじゃないですか、数ヶ月間で。だったら有料にしといて、楽天とかだとね、出してる人の数も少ないから結構売れるんですよ。しかもこの読み放題っていうものがないから有料でしか買えないんで、まあ結構売れたり、僕も Amazon で出してる本楽天で売ったりしましたけど、楽天の方がやっぱ売り上げが大きかったんで、売れるのは売れるんですよね。だから Amazon に放置しといて全く売れなくて、本当数ヶ月で数十円とかしか稼げないくらいだったら、もう外しちゃって他の使い道を考えた方がいいかなって思うんですね。なので、まあ、KDP セレクトなんかこうとにかく、まあ、全部 KDP セレクトにすればいいやって考えがちですけど、実は外した方が良かったりっていうこともあるんですね。専売契約って縛りができちゃうんで、この縛りが結構、まあ、マイナスに働いたりとかね、たくさんの人に読んでもらうために読み放題に登録してるのに、それですら読まれないってことは、もうね、専売契約を結ぶメリットがないわけですよ。なんで、まあ、そのあたりを考えて、どういう本を、ね、KDP セレクトに登録するのかっていうのはしっかりと吟味した方が